こんにちは。一級建築士、インテリアコーディネーター、宅建士の金黒です。住宅を取得して令和6年以降に居住を開始する場合において、住宅ローン控除を受けるためには、金融機関に e-tax の利用者識別番号を記載した住宅ローン控除の適用申請書の提出が必要となります。そこで今回は、住宅を取得して令和6年以降に居住を開始した場合の住宅ローン控除を利用する際の事前準備について解説します。住宅ローンを利用してマイホームを取得した方で住宅ローン控除の適用を受けるためには、控除を受ける最初の年において確定申告を行う必要があります。現在住宅ローン控除は13年間利用可能ですが、2年目以降の住宅ローン控除の申請は自営業者以外の方はお勤め先の年末調整で適用が可能です。初年度に確定申告して住宅ローン控除の適用を受けるときに令和6年以降に居住を開始する場合においては、金融機関に e-tax の利用者識別番号を記載した住宅ローン控除の適用申請書の提出が必要となります。令和5年分以前に居住した場合は原則提出は不要です。令和6年以降に居住を開始する場合は、ご利用の金融機関によりマイナンバーの記載が必要な場合があります。マイナンバーを利用する金融機関や、マイナンバーを利用せず e-tax 利用者識別番号を利用する金融機関は、それぞれの金融機関と対応を開始する時期を含め国税庁のホームページに掲載されています。当該の国税庁のホームページのリンクを、この動画の概要欄にリンクを貼っておきますので参考にしてください。なお、国税庁のホームページに掲載されている金融機関は、現在は令和6年10月現在で公表されているために、詳しくは住宅ローンを利用した金融機関に確認するのが間違いないです。年末残高などの情報の取得には e-tax やマイナポータルなどの事前準備が必要です。マイナポータルと連携して確定申告を行うための事前準備についても、この動画の概要欄に国税庁のチラシのリンクを貼り付けておきますので、チラシの QR コードから事前準備を始めてみてください。手続きや事前準備の詳細については追って国税庁のホームページに掲載予定です。詳細が掲載されましたら、この YouTube チャンネルでもお知らせしますので、チャンネル登録もよろしくお願いします。